それでは見てみましょう。こちらの美女です。どうぞ。どうしましょうね。いいですか。制限時間3分です。それではよーいスタート。もういいよ。はい、手前だから早くしないと3分しか時間ないんだから。うまい、うまい、うまい。これはうまい。一人倒れた、一人倒れた、一人倒れた。踏んでるって。早く早く、急いで急いで。もう乳輪の下の部分見えてる。